チャオ、あっちゃんです。今日なんかね、近所のおばちゃんっていうかね、同級生のお母ちゃんだけどね、からわらび餅をもらいました。で、おやつに食べたいと思います。はい、なんかね、わらび餅って夏のイメージやねんけど、まあもらったからね、文句言わずに食べていただこうかな、いただきたいと思います。はい、わらび餅おいしいもんね。はい、なんかわらび餅食べるの久しぶりやな。ラッキーフードがわらび餅らしいです。はい。なんかね、偶然なのかしら。はい、なんかで、金魚のおばちゃんがくれました。はい。で、食べたいと思います。きな粉をかけて。おいしい。きな粉のなんかね、優しい甘みと、ね、わらび餅の優しい甘みでね、はい、美味しいですね。あっちゃん昔ね、わらび餅食べられなかったの。なんでかって言ったら、このままパクって入れて口の中になめなめってしたら、きな粉の味なくなって、わらび餅のなんかぬるっとした変な味が残って、気持ち悪いって思って、なんか無理やけどね。うまい。どれかな。大人になってからやっても、美味しいなって思い出したの。はい。うちの子供ちゃんたちもわらび餅が好きで喜んで食べてます。はい。去年一人1パックずつもらったから、一人1パックの贅沢に食べられます。いつもやったらね、3人で分けてるから、ほとんど食べれない。味見て動画作って、あとはみんなで食べるから、ほとんど、ね、子供ちゃんたち食べるけど、今日は全員食べられます。はい、ということで、今日も、おやつわらび餅、あとはゆっくり食べたいと思います。ではまたね、バイバイ。あのね、あっちゃんはこうやってあのきな粉かけて食べるんやけど、うちの子供ちゃんたち2人ともなんかここの横にきな粉置いてつけつけしながら食べてんの。どっちが正解なんでしょうか。はい、みんな食べ方いろいろあると思うけど、下コメントください。あっちゃんは小さい時からこうやって食べてました。はい、違うんかな。ね、まあ食べ方なんかね、どっちでもわらび餅にきな粉がついて食べたら OK やと思うんだけど、いや私は僕はこういう食べ方するんだよっていう人、いろんな意見ください。ではまたね、バイバイ。